飲めないのよ、お前。もうこんな酔っ払って嫌だな。だから飲んでは嫌いなんだ俺。まあ今日俺んとこ泊まっていいや。だけどね、6畳一間で布団一つだし、お前変な気起こすなよ。なんだよ、本当に。飲めないなら飲めないで断りゃいいだろうが。よいしょ、着いた、着いた。よいしょ。ああ、結構重いわ、お前。え？水飲むか？水。ちょっと待って、死なだれるな。お前さ、顔黒くて表情わかんねえわ。何？え？口移し？アホか、お前。え？なんで泣くんだよ。分かってる。ちょっと待って。一回だけね、一回だけ。吸ってんのか入ってんか全然俺分かんない。しばらくやってなかったからね。本当にね、こいつなんで泣くの。俺まで悲しくなっちゃう。なんで、え、誰も俺のこと望んでない。バカ言ってんじゃないよ。お前がさ、どんなやつでもただ生きてるだけで誰かがお前のことを希望だと思ってんだよ。分かってる。気遣いだけだよ。死にたい、そんなこと言うなよ。お前が生きてるから誰かも頑張ろうと思うんだぞ。分かんないのか。え、金がね。金なんてお前お墓に持っていけるわけじゃないし。何言ってんだ。金は俺もないけどさ、貸してあげることもできないけど。でもね、窓を開ければさ、たくさんのものがあるじゃん。昔からのこんな贅沢ないよ。たくさんの星とかさ、月の光とか、ほら見て、月の光、優しく僕らを照らす。遥かな昔から未来へと、時を経て変わらぬ愛の光。今日は泣いていいぞ。どうぞ伝えて。泣きたいなら泣け。愛しているとだから泣くなとか、女だからドラッグすなとか、そんな変なこと忘れちまえ。
싫어난 불리나 우리 같은 스랜드야 卒業したって言ったの？やだな。いや、飲み行こうぜ。は